ヌキ。タヌキネイリは本当だった。犬の仲間。タヌキはアライグマではなくイヌ科の動物。犬の遠い親戚なんだ。本当に気絶するタヌキネイリは演技じゃなく恐怖で本当に失神している。気絶して敵をやり過ごすよ。冬はモフモフ。冬になると体重が 50% も増え、まん丸のモフモフ体型に変身するんだ。タヌキに会いたくなったら動物園へ。他に知りたい動物はコメントで教えてね。